ワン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 、およちゃん。はい、じゃあね、やっとオリジナルレカラシート、ケニーワックスさんのやっとつきましたね。レカロオリジナル革張り本革シート、これケニーワークスさんっていうところのオリジナルなんだけど、自分で好きな色とかも選べて、このコンビとかのね組み合わせとかも選べれるレカロのオリジナルシート、デレイ最高です。やっときました。これ僕ね、インスタグラムのカトリーナさんだったかな、冒険家っていう方が、女の方がいて、その人が古いジムニーにこれをつけてるんだけども、一目惚れしちゃってね、ついついその人に、会ったこともない人に連絡して、どこでどうやって作ったんですかって言って聞いて、その会社と問い合わせて、全くその人と同じものを作ってもらったんですよ。これの本革なんだけど、フェイクレザーとかでも作れるんで、値段は様々なんですよね。ただ僕これ、僕がつけてみてお値打ちだなと思いました。安い。よかったらね、下にまたリンクをつばさんに貼り付けてもらうんで、連絡してみてください。最高です、このレカ。素晴らしすぎる。ここにね、ケツを乗せて2人して林道ドライブ、僕の癒しの場に行こうと思いますので、今日はよろしく。僕のストレス発散、三河湖ドライブ行きましょうか。つばさんお付き合いいただき、またよろしくお願いします。お願いします。ではレッツゴー、行きましょう。もう休みで時間があるとね、あれだよね、山の中行くんだよね僕。本当に、いや緑が落ち着くよね、やっぱり。結局森林浴じゃねえけど、まあ、車乗ってるし。確かに。自然に。そうそう、何があるってわけじゃない。日常のラーメンの香りとかを忘れて、なんだろうな、木漏れ日に当たりながら、ね、山の香りを楽しむのが好きですね、僕は。この前も朝行ってましたよ。朝行っとる、朝行っとる。早朝とかに行くね。なんなら寝れんと夜の2時とか3時に出てて、朝明け方っちゅうのかな。それで三河湖行って、むちゃくちゃ怖いじゃんね、真っ暗で。それで野生動物と遭遇して喜んどる。ただそうやって言っときながら、それを見る目はなんだよ、うまそうだなみたいな。この鹿うめえだろうなみたいな。鹿なんでいるの？鹿おるおる、全然おるよ鹿。この間はあれさ、三ヶ根行った時はすげえ、あれ何なんだろうな、鷹かな、バカでけえ鳥がこう、うわーっと前降りてきてさ、すごい、うわ、かっこいいと思ったけど、動画は撮れんかったな。鷹すごいっすね。トンビじゃなかった。トンビじゃないな。でもこんな、ここら辺とかに鷹とかなんておるのかな。意外にでもね、野生動物おるよ。で、本当は熊に遭遇したくてさ、熊とかって、もっとね、もちろん熊出没してるところに行きゃおるんだけど、この愛知県の、トヨタ岡崎ら辺でも、実はもう最近熊が出没していて、そうだよ、もうね、今ちょっと危ない状態なのよ。その危ない状況の熊に遭遇したくてしょうがない。いや、別に、歩いて遭遇するわけじゃない。車で遭遇するもんだから。確かにね。追って当たり前のところに、っておるのは普通なんだけど、こんなとこにおるのかよっていうクマに遭遇してみたいな、ね、これ俺ね、もうね、20歳の時から探しとるの。マジ？そう。もう28年目とか。そう。じゃあだけど、それは四駆乗っとる時で、一時四駆に乗ってなかったもんだから、ジムに乗るようになって、こう山の中走り行くの好きじゃない。ほんとさ、絶対おるだろ、ここ、ちょっとあるのよ。ああ、なるほど。もう落っことの人がおるだろ、みたいな。マジで。絶対データのポチここ出るなっていうところとかね。データのポチあるのよ、本当に。もう勝手に妄想、俺妄想家だからさ、妄想にふけてさ、もうだいぶやられちゃってるよね。クマも絶対ビビると思うけど、ね。そうかね、クマ多分怖いよ、俺夢で決闘しとるけど。二度死んだでね。二度は死んだね。本当に。ああ、そうなんだ。オフロード。崖というかね、もうね、もう道じゃない。
そう、マジでそんな感じだけど、自分いいのりさんたちは、うん、みんなそういうとこ行くのよ。まあそうですよ、ね、うん、俺みたいにチャラ系ジムニーノリはダメかもしれない。ジムニーもすごいよ。なんか横転してるやつもよくあるじゃないじゃあ相当の走破力は走破力なんだよ。あ、うん、だけどもう一度居直らないか。石壁にさ、うん、ドアとかガーッと当てられるもんね、転ばんように。そうですね、うん、お、マルギン商店さんですね。最近全然来れてないけど、うちはたまーに会いますけどね、うん、なかなか今他のラーメン屋さん行けないもんね。またラーメン屋さん巡りでも一緒に付き合ってくださいよ。そうですね、うん、で次ね、僕他のラーメン屋さんはどう思うのか知らんけど、俺は食い行くことは好きだから全然行きたいんだけど、まあそこの店主さんにどう思われるのかは知らんけどいろんなことにハマっとったけど、でも野生系が多いよ確かにね、そうそう、野生サバイバル系が多かったね。うん、お勉強にハマればよかったのに絶対ハマらなかったね間違いなく。三河湖26キロですね。そんなにある。うん、ここが新しくなった経営グランド、一回も来たことないけど新しくなってから。出で綺麗みたいだよ。俺は意外に行くけど、いつも意外に同じ道が走れんじゃんね気の向くままに走ってるからさ、多分あっちみたいな感じで。マジ？そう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 。俺帰りもさ、なぜか新城の方におるじゃんね、あれ全然違うなみたいな、まあね、山抜けちゃって。そうですね、そうそうそう。で多分どうしても熊が見たいもんで設楽郡新城の方は熊が出るのよ、うん、なぜかそっちの方向かっとるみたい。うん、熊の聞いたことない。オールです、すげえオールだよ意外に。猿はめっちゃ見るんですよ、ね、猿はむちゃくちゃおる、ね、うん、日本カモシカだってそこら辺にこれでもおるからね。そうですか。おるおる、全然おる。スキー場とかまで行くとさ、やっぱりまあクマももちろん、しかも何でもおるじゃん、まあまあ、そうですね、生息地域に入ってくるね。だったら全部繋がったでしょ、うん、うね、南アルプスだかなんか知らんけど、うん、ね、ほらもうこっからどうやって行くかよくわからんので。マジですか。うん、旧道から行こうかなほら道がどんどんできていくじゃん。ほんとっすね。こっちの方行くとあれじゃないの、茶臼山キャンプ場とかもこっちの方から行けるんだよな。茶臼山こっちから行けます、ね、そうだよね、この間としみつ、しばゆ、てつやかな、茶臼山で男キャンプやってへんかったかや確か、ね、ちょうど行く前にコンビニで会ってさ、はい、あのも早いじゃねえかって言ったら、はい、今日キャンプなんですよあいつも多分この道通ってって、 そ, うです、ね、その今から寄ろうと思ってる五平餅屋で、うん、五平餅食っとった気がするけどな。道が限られますからね。限られるこの辺は本当にちょうどこの間の岡崎で撮ったのこれ、はい、オリンピックの聖火リレー、うん、あれにね、東海オンエアが出とって、うん、前日の夜に哲也が、うん、なぜか無理くりあいつは友達を一杯連れてうちの夜の店を開けさせて強引に跳ねろ。それでお酒は飲んでなかったけどね、もちろん、うん、飲み食いして帰って、ほいで何があいつらのすごいってあれよね、多分哲也はお渡し会で、うん、福岡だか大阪だか知らないどっか行っとるはずだ。ああ前日大阪行ってましたね。そうでしょう、はい、前日は多分当日なんだ。当日かな。当日行くさ、ジブサチみたいな、うん、マネタ T シャツ着てましたよ。赤いやつだな。哲也って感じ。デザインパクってるなと思って。笑えるなあいつ。そう、ほいで哲也いないんだよねなんて言っとったんだけど、うん、帰ってきとるもんねちゃんと。すごいですね。あいつすげえよある意味。ほいでなんかね店の今日何時からですよ、ランチランチからですよってあげた後に、そういやと思って、そういや今日は東海オンエアが聖火リレー走るんでって言ったら、うん、公表してなかったみたいでさ。マジですか。ほいで聖火リレー走りに行く前に、リオと利光がラーメン食い来とって、ほい、うん、で「おやちゃん」なんて言ったら、うん、社長さんまたやっちゃいましたね、何だとか言ったら、え、聖火リレーのこと僕らがあげようと思ったら社長さん勝手にあげちゃうもんねマジかよとかまたネタバレかとかそうですよとか、なるほど、怒っとるって言うもんね、ちょっと怒りだれでいいですけどとか大概俺がネタバラしとるって言うから申し訳ない、あいつら多分呆れとるいいじゃないですかあ、まあねでりょうくんがどうしたどうしたって入ってきて、
もう今としみつまた怒られちゃった。なんで聖火リレーのこと言っちゃったもんね。言ったら、あーダメですよなんだよ、踏んだり蹴ったよ見に行ってましたね。行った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 。やっぱ嬉しくてね。確かに、うん、お疲れちゃんとか言って、やばい、そのうち怒られる。違う、これ道合っとるのかな。ああどうでしょう、しょっちゅう来てるのにね。いや、こういう感じですけどね。そう、こういう感じでしょう。いつもこういう感じなのよ。いつも目的地は飲み屋か、飲み屋行くときは車乗ってかんけど、今飯食い行くときの飯食い行く目的地設定はするけど、どっか遊び行きたい設定は俺あんま死んじゃない。そのうち行けるだろうみたいな。すごい、確かに。なんか名古屋行っても、絶対違う高速で僕らは降りてるんですよ。こうだな、はい、あかんだってやっぱり。これ意外だね。これ川沿って左行って言うと右行きたくなるじゃんね、俺。なぜ遠回り遠回りで。一緒と。そう、一緒つけ。ここあれだね、岡崎のブランド地鶏、岡崎洋飯。そう、岡崎洋飯のね、ここ多分農場なんだよね。岡崎王藩の里、みんな知らないからな。ああそうですね、うん、ランパークでも買えるでしょ。そうそう、ランパークでも買える、うん、そこで売ってる卵を多分ここで農場生産しとるんだと思うで。なるほど、うん、これだら翼さん横に乗っとってさ、はい、何が楽しくてこの人一人でこういうとこドライブ来るんだろうと思うだな。いや絶対こういうとこいいんじゃないですか。うん、じゃあ俺らのああいう脇道に入ってくるのが好きなの。ああなるほど、うん、今ね入っちゃいかんとこはやっぱ多くて。あそうでしょうね。それなんでかしたら林道荒らしされるのもいかんだけど、これこそがあれなんだけど、クマ出没するもんでいやいやだから封鎖してんねん。マジ、うん、トヨタ市とかの、うん、ホームページでクマ出没情報とか見ると、うん、やっぱ出てくるじゃんね。へー、うん、そんな調べようと思ったことじゃない。まあ普通に調べようね。本当もそんなことばっか調べる、クマ出没情報、ね、うん、何月何匹どこら辺で目撃とか。それは設置するね。その町名を設置してそこまで行く。ああなるほど、うん、だけど奴らも動いてるもんだもんね。ああそうですね、うん、じゃあいそうじゃないこんな。まあいそうっすね、めちゃめちゃでしょ。絶対おるんだって。ほんと万が一に遭遇したいわ。ほんとに俺テレビでようやっとるからね、クマと格闘して背負い投げしてやったとか言っておじさん絶対嘘だろお前みたいな。お前投げれるか普通みたいな。確かにでけえねクマ、まあ、だいぶでかいっすね。だいぶでけえよ、まあ、ここら辺の月の綿でいいけどさ、まだね、あんなのエゾヒグマとかなんかってビビっちゃうよね多分。間違いなく。これあれだろうな、今ね、この動画撮って動画見てくる人は分からんと思うけど、どんだけ俺がワクワクしてるか分からんだろうな。おやこの緑見てるだけで。まあそうですね、この田舎の風景と。これが何で朝一に来るかっていうと、こうもう人まだ車とかは通ってないと、うん、動物さんたちがおるじゃんね。なるほど、うん、なんと癒されるか。俺なんか川とか一人で眺めちゃったもんね。やばいっすね。やばいよ。通常の怒りポンチ高原からはちょっと想像がつかんところがあると思う。確かに違う方向の怒りポンチからまあでも癒しがね、癒しはいりますよ。いります、ね、うん、昔はねもう本当もう毎晩のようにキャバ嬢に癒されておったけど、最近そういうとこ行けないしね。コロナだし。本当にもう娘も23歳ね、息子も高校生にもなってくるとなかなかキャバクラ行かんでね。そうですね、うん、まあ世のお父さんたちはね内緒で行っとる人も多いと思いますけど。で俺がバラしちゃうとね。まああんまり変なこと言っちゃかんね、はい、やめておくけど、ま
前に来た時は嵐に巻き込まれてね、ちょっとビビって逃げたね。いや山の嵐怖えよ。全然水なかったところが林道なのに突然ジャバジャバ水が来て、ね、うん、いやいややべえなと思って前は見えんわ、タイヤは滑ってくわさ。ただ舗装路じゃないもん。ああそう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 、すごい日常ですね。面白いよ。一人すごい時々一人。うん、基本一人が好きな僕。いや分かりますよ。え？いいな。これであのなんかさ、よくユーチューバーさんがやってるさ、廃屋探検とかやってるじゃん。はい、ね。あれはうちなしね。俺お化け大嫌いだ。いや僕もダメです。全然アウトだ、はい。超怖い。あれやばいっす、ね。あれ舐めちゃいかんと思う。はい、うん。取り付かれたらやばい目にやばいっす、ね。あれ入っちゃいかん。本当に。もう嫁子供もおるしね、お客さんもね、来てもらってるもんで、はい、もうとんでもない、ダメダメ、たたりが起こるかな、たたりが起こる。怪しい、もうやっても UFO ぐらいでしょ。 UFO はいいよ、はい、もうなんなら俺拉致されるとこ取っててほしい。アブダクション。UFO アブダクション危ないですね。うん、やってほしい ね。3日ぐらいして帰ってきて記憶がないの、そばさんがなんとかして取ってくるしな。なんとかして、僕も連れ去られてますよ、その瞬間。その時はなんか木のネットコカなんか持ってんと踏ん張ってほしい。あ、そうっすね。うん、俺はこう、わざと連れ去られたいもん。いや、そんな80年代の UFO じゃないんだから。あ、今ダメかね。どうでしょう、もっと画期的かや。もうむしろ、姿形ないかもしれないですもんね。いや、今そうみたいね。はい、うん。でも、翼さん、この間、あれ撮っとったやん、携帯で。これ撮ってましたね。あれ UFO だよ、間違いなく。生配信の後です。うん、絶対 UFO です。最近女前に現れてくれんだよな。寝てるからじゃないですか。寝すぎだもんね。もう暇さえあればもう偉くて寝てるから ね。うん、たまに死んでるんじゃねえかなって思う。いや、たまに俺も死んでるんじゃないかなと思う。本当に寝とってこの全身がつって起きるでね。まあそうっすよね。うん、ぐらいに連絡して、うん、夜11時ぐらいまで連絡ないとこれやべえなって思ってやるんですよね。これしんどるな。これね、完全に寝とるね。ですよね。うん、寝入っちゃっとるか、もうボケボケでご飯食べて、あ、うん、ボケーっとしろと思う、まあ、で携帯のいろんな返信のしすぎでも携帯が見れんもんで。なかったことをしろ。まあそうでしょう。携帯ではなかったこと、はい、かマナーモードにして完全に忘れとるか。まあそうっすね。うん、まあ、この忙しさの中だもんね。まあこれでちょっとね、静かになってくると ね。また悪い虫が騒ぎ出す。どっか行って、どっか行って動画撮ろうとか、そうっすね、うん、なんか料理動画撮ろうとか、そうっすね、これ絶対こんな道前なかった気がするんだけどな。なんか新しそうな感じ。違うよね、これなんか。これ絶対どっかで俺間違えとるな。まあいいや、うん、明らかに看板が、なんで三河湖は出てこい。看板新しいっすよ。足いな、おい、どうしちゃったかい。どうなったのね。確かに出ませんね。なんか違うよね、まあ、名古屋か新城かっていう境目です、ね。まあ、これね、新城の方行くんですよ。じゃあ絶対行けるだよ。見たことある。うん、絶対行けるんだよ。これね、向こうの方行くとね、豊野高校じゃない、違う、はいはいはい、松平、うん、松平高校の後。あ、大丈夫、勘だけを頼りに。この道は昔からありますよ。ここあるよ、見たことある、うん、絶対行ける。いつもこんなん。常々がね、やっぱりあのラーメンのタイムに追われとるもんでね。わかる？わかるわかる。1分2分とかのね、その中で生きとるもんだからね。そうなのよ。あ、鯉のぼりか。もう、そうです、そうです。子供の日？子供の日です。5月？5日だっけ？うん、もうすぐだもんね。めっちゃすごい。こっちの方だって染めしてるでしょ？川とかで。あ、そうですね。うん。
ってねえや俺の昼飯は嘘だよ。なんかあれ本日は終了しました。シーズンじゃないでかや。あー確かに。してやられたげ。まさか。俺昼飯食ってねえだけどここのね真ん中にあるパン屋さん、ここすごい有名なんだよ。すげえ美味しいね。あそこの洋食屋さんの名前が変わったかな。あの洋食屋さんも超うまい。フルール。うん。てるうまい。もう基本動くな食い物のことばっかりだよね、俺は。そう。全然山奥だよ、これもう。うん。このおばあちゃんガードを信用していっていいのか。すごい。微妙に怖い。すごいっすね。ドテ。有名だね、ここら辺はドテが。三河は。ほんとキャンプこそ行かんくなっちゃったでな。もう多分俺毎日体が冷やすぎてさ、そうですね、キャンプ場で寝れんと思うじゃない。癒されに行ってると思う。癒されに行ってるけど多分ねストレスになるもんね。ちょっと泊まりはしなくなっちゃった。ほらキツネゴラス。ほんとだ。老眼なの伊藤君はめちゃめちゃ見える。本当ハンターみたいでした今。俺ちょっと動くだけで分かるじゃんね。どんだけ山来てるのかしら。なかなかいいですね。まだまだ舗装路だけね。まあそうですね、うん、ほらほらああいうさもう石についてる苔を見てるのが好きじゃんね。変わっとるよね。あ素晴らしいですね。おじいちゃんみたいな。おじいちゃんえらい癒されるんだもん。たくさんで行くと動物逃げちゃうし。やっぱそこなんそう。とはいえこのうるさい車で行けば逃げちゃうんだけどね。あ確かに、うん、足回りがえらい硬くしたのもんね。でこれあれだにあのレカラじゃなかったらもっと腰くるに。あそうっすよ、ね、うん、俺は奥さんに出れ怒られたけど変えてよかったな。出れ怒られたけど、うん、あんたちょっといい加減しねえよ。お小遣いで買ってるんで、あんたの給料は全部お小遣いだと思ったら大間違いだ。そうですよね。いや、買ったもん勝ちみたいな。そうだよ、買ったもん勝ち。有名な手作りウインナー屋さんから出て、再び味覚を目指していきますか。野生に。何がしたいってこれと言って何がしたいわけでもない。あれこんなこと言ったらもうついちゃってやん。ドハエ三河湖もうこれダムだもんね。そうですね、うん、あええなおい。なんだかんだナビなしで着くっていう。着くね。まあ多分迷っとるけどね。どっかでちょこちょこ迷っとるけど。道は繋がっとるでね。走ってたらどっち着くで。二十歳ぐらいの時のその前も言ったか分からんけどゴールデンウィークにまるで当てもなく四国に行って。おばあちゃん軍団のうちに泊めてもらいまくってきたっちゅう。あーすごいっすね、うん、あの時もこういう感じだよ。すごいっすね、うん、名前も知らない。知らん、全然知らないし、まあ、何喋ってるかも分かんへんし。なぜとさずるとカツのたたきだけ。すごい、うん、面白かったっけね。何の当てもなく行くの。うん、お金も持ってけ。持ってけへんじゃん。お金がなかったんだよね。日暮らしもいいとこ日暮らしみたいなやつだからね。うん、何も考えてない。未だにそんな感じのところがある。いやすごい。全力ですからね。全力。なんとかなるさ、なんとでもなるさ根性だもん。
そいつだけずっと食べられんでおるってことだよな、きっと。イノシシ鍋とか出してるんだけど。ああ、なるほどね。そう。通常はね、ここでも立ち寄って、うん、こうボート乗ったりとかするんだけど、僕はこの何をちまってるのか知らんけど違うところに行っちゃうという、うん、あそこに寄ったことはもう若い時しかないです、うん、その時付き合っとった彼女とボート乗るとかそういう時は来とったけど、うん、まあね、一人で来てボート乗るわけにもいかんね。相当だいぶやんどる。いい感じの人です、うん。釣りできてね、一人で乗ってるならあれだけど、そうです、うん、それでもだいぶ変態じゃないですか。だいぶ変態だよね。釣りマニアの人でもそういう人多いじゃん、まあ、一人で来てさ、ね、うん、これイノシシちゃんがおるね、ここは、あらね、ほんでかっ、これ、イノシシすごい、こう、目、ほんとだ、昔からおる、この子すげえ。昔からおるって言って、同じやつかどうかは知らんけど、うん、六甲山に行くとさ、うん、むちゃくちゃ歩いとるよね、ウリ坊とか。野生？野生野生。ザロとしたらダメだよって言われたもん。親が出れよ、怒ってくるとか。へ、うん、超危ないらしいよ。あ、突進してくる。突進してくる。野生の猿とかも危ないっちゅうからね。まあまあ危ないっす、うん。通常はこれでこうぐるっとこの道行くと三河湖一周するんだけど、またなぜかどっか脇道にそれたくなるっていうね、うん、なんちゃら林道、なんちゃら林道ってね、何かと看板が出てくるよそのうち、うん、好きなんだよな俺。多分今飲み屋のお姉ちゃんよりこっちのが好きみたい。前また県外ですね。今県外？はい、今県外です。そう。はい、あれま。やっぱそういう。やっぱり県外か。あ、もうまた戻ってきました。そう、ちょいちょい戻ってくるはずなんだけどな。はい、キャンプ場があるね。すごいっすね、うん、で、いつもどっち行っとるで、俺は。まだいいか。どっち行っとるでやって、真っ暗で来てるのにどこ行っとるか分かってるからね。あんまり。確かに。ひたすら山の中走りたいだけです。すごいですね、うん、これで真っ暗なんですもんね。真っ暗、めちゃ面白い。キャンプ場整備してんだな、うん、まだでも夏のやシーズンだもんね。そうっすよ、うん、これ人がおる時にはもう来たくないだよね俺。まあそうでしょうね、うん、人にはね、店でいくらでも合ってるからね。意外にこれ三河湖も広いんだよね。広いっすね、うん。ほんと山好きすぎて富士山とかもよう行って俺。あれですか。うん、ちょっと樹海で迷ってみたいとかと思ってみて。でもあれ意外にね、目の前まで行くとね、
その何かしたいわけじゃないもんだから、うん、そういうところで、うん、意外に怖い。ああ、なるほど、ね。うん。で、お化け嫌いじゃん。うん。うん、まあまあ怖い。昔から言いますもんね、樹海ね。うん。やばいってね。うん。多分考えるのがいいんだろうね。うん、ちょっと常々いつも考えすぎてるところもあるでね。うん、ラーメン屋さんであってラーメンを何種類かをさ、うん、忙しい時にあのスピード出す時の頭の疲れようって半端ないじゃんね。そうですよね。足し算引き算掛け算みたいな。うん、それがパッパッと自然になってとるんだけど、ほいでも、うん、頭はすごい疲れてる。多分すごい集中してると思う。うん、それプラスね、お客さんの行動を見といたいじゃん。そのトイレに行きたいけど場所がわからん人とかさ、うん、お水が欲しい人とかさ、そのお水のなんだあのピチャーにね、傾けた時にカラカラっても氷の音がしとるイコールお水がないよとか。そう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 、もうそんなことばっか考えてるね。本当に全神経をね。本当ですよ。鬼滅ですわ。全神経集中だ。確かに。それ集中してるに見えんけどね、俺は。人から見ると。じゃらけたおっさんだと思われてるんです。すごいな。分けちゃいます。ここね、繋がってるだけ。あ、そうなの。うん。全然面白くない。こんなとこはね、動物いないんだわ。なるほどね。うん、もう全然みんなが走っとるとこだから。ほいでも好き。確かに。うん、ほいでも好きなんだよね。欲しい城になるんだもんね。本当だ。うん、こういうとこに、ね、すごいっすね。行きたい。大好きなの、こういう風景。すごい。うん、なんちゃら林道とか出てきましたね、これ。本当だ。ここは行ってもいいと思うね。でも天平舗装路だとね。確かに。え、全然人が倒れとるよ。すごいあのまだこんな全然まだ全然、倒木仕掛かりみたいな、うん、綺麗なわけでもないんだけどね。本当に森の中。そう、森の中だ。ただ単に。
郎さんとかがさ、通ってく道ってすごいえぐいじゃんね。ああ、なるほどね、うん。全然こんなんじゃないよ。これは全然一般道。こんなのは。誰も来へんけど。いや、来んわね、こんなとこ別に。うん。用はねえで。ただただ落ち着くじゃんね、俺は。確かに無音でね、うん、無音で、うん、なんか動いとるな、ここ伐採しとるね、今。本当ですね。こうずーっと、あ、日本かもしこった今。マジですか。うん。今のは多分千葉さんトレイン止まってくれんタイプ。すれ違ったことがないもん車に。ほんと鹿の群れに遭遇するとかそんなぐらい。なぜかね、こんな車うるせえのにね俺たちの吐息ぐらい。確かに、うん、あれなんだけど、しとめちゃうね。ぐらいかかるんだろうなと思って。到底俺には無理な感じだなと思ったけど、うん、アジェロもいいっすね。うん、パジェロもよくいい車だったよ。一番最初に買ったのはこれパジェロのロングじゃんね。もっと山の中行くとさ、うん、もっと細路じゃないじゃん、うん、絶対熊おると思うんだよな。キョロキョロだもんね
ってすげえよね。その本当に何にもないとこ開拓してるわけだもんね。あとあの携帯の電柱立てる人とか、ああそうですね、デレー山とかに立ってるじゃん、あれいますね。イノシシとかああいう鉄柱とかにぶつかって、うん、通信がなくなったりするって言いますもんね。そうなの、まあ、そういうものらしいですよ。へえ。当然携帯繋がってないじゃないですか、うん、すごい大変な仕事って言ってましたね。へえ。あんな山の中鉄柱渡っとるじゃないですか、うん、で登ってって、うん、あこの鉄柱じゃないって言って次の山登るとか。だってほだよね、そうそうそう、近くにあるわけじゃないもんね、うん、すごいもんだって言ってましたよ。大変だろうな、あのそれをなんかドローンとかで見に行ってるって言ってましたね、うん、なるほどなるほど、そういうのは役に立つよね。そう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 、ドローンってでも画期的だよね、あれ画期的。うわ、だいぶ開けちゃってるじゃん、ここもうすごいっすね。なんか作るのかな、そして必ずジムに。そう、やっぱそうなんですよ、ジムニーなんですよ、こういうところは。うん、コープ愛知が来ちゃう。すごい。どういう料金だ。まあなんてことない、こういう感じなんだけどね。すごい。すごい。これでいつも帰ろう帰ろうと思いながら。うん、山の方、山の方に行っちゃうね。そう、すごいっすね、ぐらい好き。だからさ、動物も居場所がないから出てくるわけだよね。あーねー、この帰り道どこかわからんけど、ゲゲゲの鬼太郎の家から何、舐めた家が笑えるよ、個人でやっとるんだけど。なんでこんなとこにこんなのがあるっていうぐらい。だって何のゆかりもないだな、ここら辺来たろうと。全くないですね。全くないよね。水木しげるさんってここら辺じゃないもんね。めっちゃありますね。うん、あ、まあ、ああいうとこに来たね。もうすごいっすね。こういうの欲しいもん。こういうとこに一人で降りたいもん、休み。別荘、ロックハウス的なね。ここで朝から一人でのんびり、あの焚き火してバーベキューしておりたい。ボケたーと、やばいっす、ミール飲んでボケーっとしておりたいな。多分ね、こういうとこも多分俺どっかの山の中入って帰ってきてるはずなんだよ。そうでしょうね。うん、はい、三河湖の周辺の山に。そう、でも三河湖はもう跡形もなくどっか行っちゃってるからね。なるほど、変なとこ入りすぎちゃって。ソファーとか捨てとるし、ソファーとかありえんな。何の道だったんですか。どういうとこでしょう。ああ、本当だ、すごいっすね。こういうとこ、こういうとこ、
幽霊が幽霊がナンパじゃない。あ、でももうそうだな、どこ入ってとるかな、いつも。すごい、トラクターみたいな、そうそう、三角いや、もういいですね、こういうとこですよ。すごい、手持ちカメラじゃちょっと限界がありますね。めっちゃワイルドっすね。そうそう、こういうとこが楽しいのよ。するかまでたら、いやもう多分大興奮で普通に撮りますよ、ね、普通に手当たりしてるドカン。すごい、舗装はもうされてない、どうなんだろうね、これ翼さん4区コースが入ったら多分もっとワヤだよ、まあ、そうっすよね、うん、平坦じゃないっすもんね。そう、これある種ただの砂利道だよね、まあ、そうっすね、うん、知れとるでね、こんな小枝の枝とかなんか全く気にしない感じずりまくってます、うん、こういうとこが好きなのよ。ああ、でも保存したらね、ここはもう。そうっすね。どんだけ入ってないんだって話だな。すごい。なんか林間学校に行くときの道の途中みたいな感じですね。大好き、そういうとこ。コケ猫のね、大好き、こういうの。なんかワクワクしちゃう、勝手に。ちょっと入れるよ。はい。なんか出てもおかしくねえと思うんだけどな、うん、
ういうところがあるとね、行き止まりでも U ターンできるんだけどね。確かにそうです、うん、もうないとか、この車が スレスレ通れるか通れんかだよね。確かに、うん、道がまだあるもんな。うん、道で通るわな。戸川さん、正直に言うと今ね、僕はナビを設定しようかどうか悩み始めてるね。まあ確かにね。えやべえこれ外れるとまた違うとこ行くね。まあいいですよ、いい、まあ、大丈夫。そしたら四日市で。あ、今日もね、キムサチャンネル見てくれてありがとうね。飲みすぎだ、本当に。まあね、お願いだね、ほんと、高評価、チャンネル登録、よろしく。